して、コミュニティ社のジュンケルです。今回もご視聴いただきありがとうございます。それでは、サンバ CD リフレッシュ作業、フロントバンパーの修理に入ります。まずは作業前のそれぞれの状態を確認していきます。こちらが C サンバーのフロントバンパー、こちらが D サンバーになります。まずは C サンバーの方から。では損傷箇所を見ていきます。まずはこれですね。この箇所とあとはここに割れがあると、でへこみと傷ですね。でここも割れとひびが走ってる感じですね。あとはまあこの辺に小傷があるんで、この辺を C サンバーは直していきます。で、D サンバーの方ですね。D サンバーの方は、この下ですね。ここが割れてるというところと、あとはここに傷がありますというところが主な目立つ損傷箇所になりますと。で、こう見ると、C と D の色合いが違ってます。C の方が一回塗装されてますね。で、D の方が純正色という感じですね。では、2台同時に直していきます。